き物には雷。オッケー。誰か頭の噂をしてるわ。いい噂でありますように。あ、くしゃみ。Who's that? I don't know. No! That was the worst I actually sneezed. I literally didn't sneeze the whole week. 忘れたものを取りに帰るように。ちょっと待って。戻らない幸せがあることを。足でお腹空いた。白鳥。間に合わなかった。ミュート。みんな聞い間に合わなかった。みんな聞いたね。聞いた。聞かなかったことにしてください。聞かなかったことにしてください。気抜きお願いします。なんか瀬戸りよりなんか浮いてるなって感じがしたんだけど、あ、くしゃみで。あ、やべめっちゃ可愛くないくしゃみしちゃったね。やばい、ちょっと待って今の聞かなかったことにして、今のが聞かなかったものして、待って、アイドルらしからちょっとくしゃみしちゃったね。どうしよう可愛くない。待って、ミュートせずに可愛くないね。くしゃみしちゃって最悪。どうしようもう最悪なんだけど、どうしよう。ねえもうやだもうごめんね本当に。え？緊張感なくなったわ。ありがとう。よかった。くしゃみ助かる。本当の意味の